皆さんこんにちは。今日も元気に皆さんで合唱したいと思います。講師のケイシです。よろしくお願いします。皆さんきっとご存知ですよね、夕焼け小焼け。今日はその夕焼け小焼けを上手に、そして元気に歌うことで皆さんの健康を歌で盛り上げていきたいと思います。それではですね、まずは元気に声を出すためのトレーニングから始めていきたいと思います。座ったままでも、立っていらっしゃる方は立ったままでもできる準備運動です。それではまず座ってらっしゃる方は肩幅に足を開いていただく。立っていらっしゃる方も立ったまま肩幅くらいに足を開いてください。まずは呼吸のトレーニングです。お話しするときも歌を歌うときも、まずは呼吸が一番大切になります。それでは呼吸方法1つ目、まずは4つのカウントで息を吸っていただきます。そしてそのまま4つのカウントで息を思いっきり吐いていただきます。大丈夫です。苦しくない程度に。ただいつも普段生活している呼吸法している息の量より気持ち少し多めに息を吸ってみて、そしていつもよりお腹を少し使って息を吐いてみてください。それでは一度やってみますね。ワン、ツー、せーの。吐きます。もう一度。これに音をつけて歌ってみましょう。音は、ドレミファですね。まず4つのカウントで息を吸います。今までと変わりなく。そして次の4つのカウントで歌ってもらいます。一度やってみますね。ワン、ツー、サン、シ、スー。吐きます。この時のポイント、口をすぼめます。夕焼けの夕の口です。口をすぼめて息をこの小さな口元から思いっきり吐いてあげる。それではやってみたいと思います。皆さんも一緒にやってみてください。 1,2 まず吸います。吐きます。できましたか？それではこれを2回続けてやってみましょう。いきますよ。1,2 せーの。1,2,3,4 できましたか？もう一度だけやってみましょう。最初4拍です。で、もう一回します。これを2回繰り返すだけです。先ほど言ったように口はすぼめていきますよ。 1,2 まず吸います。素晴らしい。それでは夕焼け小焼けを一緒に歌ってみたいと思います。夕焼け小焼けで日が暮れて
子供が帰った後からは丸い大きなお月様、小鳥が夢を見る頃は空にはキラキラ金の星。素晴らしい。次も元気にトレーニングをしてみんなで合唱しましょう。それではまた会いましょう。